私と同じメニューのごまの冷やし中華とゆず湯にツナのり巻き作っても全く食べず、お箸もママと同じのにしたので食べてくれない。そしてこうやってのりもガサガサにしてしまい、全然。ゆずちゃん、なんでこれのりこぶにしちゃったの？全然。